ノブさん、おはようございます。うん、本日、年の瀬、年越し間近なんですが、さっき歩いてたら退去勧告という紙が貼られてまして。そうなんだよね。ちょっとあれ、詳しく教えてもらっていいですか。勧告ちゃったら、履歴っていうことだよね。こういう布団とか敷いてるところを全部片付けろってことなんですね。そうだ、ここのスペースじゃないんだけど、あの退去勧告は、この地下通路のスペースじゃなくて、また違うとこなんですね。違う場所なんだ。まあ、でも同じホームレス仲間で、もともとうちらが悪いんだけどね。だからどうなんだろうってね、考えてるんだけど。ナムさんも言ってたじゃないですか。こういうホームレスっていうのは、あの引っ越してからがきつい、うん。場所に馴染むとか、周りの人に馴染むっていうのがきついって言ってたじゃないですか。うん、ナムさんはじめ、ホームレスの方がこう、うん、不法占拠と言ったら言葉間違ってるかもしれないですけど、そういうことをしてるっていうのはもちろんなんですけど、うん、年越しぐらいは。そうだよね。馴染んだ場所でというか、屋根がある場所で。まあ見逃して生まれたよね。そうですよね。うん、あれさ、12月20日ぐらいなんだよね、タイトの感覚で。明日までにって言ってました。ね、ちょっとね、わからんこともないけど、役所だから。今までまあ見逃してくれたのもあるんだけど、やっぱりよっぽどひどかったのかな。行政的にも考えはあるだろうけど、俺の口からそれをさ言うのもおかず違いなんだよね。いずれ来ることなんだけど、必ず来てしまう勧告っていうのは、うん、せめて正月ぐらいねいさせてもらったらね。そうですね。それこそ明日明後日には屋根のない場所というか、また一から作り直して、だから年越しもバタバタしちゃいますもんね。そうだよね。まあ、ナムさんから言いにくい部分っていうのは絶対ありますもんね。うん、俺が常識じゃないんだからさ、皆さんの助けでもらってこう住んでるわけだからさ、俺の口からさ言うこと自体もね、まあなんとかしてもらいたいよね。お願いします。役所警察署の考え方あると思いますけど、どうか生活困窮者の方が生活できるようなのも整えてほしいですよね。そうだよね。まあ、この際だから、これ問題に対してね、ファンの方、ちょっとコメントしてもらったら、これいつもコメント読んでるからさ、それをもとでまた来年、警部さんと考えてさ、なんかいい方ないかなって。確かにそうですね。一般の方といったらおかしいですけど、うん、いつも駅とか高架下で生活困窮者の方を見てる方と、ナムさんの意見が、そこで意見交換ができればいいですよね。うん、皆さん、コメント欄で何か意見がありましたら、お願いします。まあ、深刻な問題だからさ、毎年一人は死んでるからさ、そういうことない。まあ本当はね、自分たちで動いてさ、それに対してコメントをぜひお願いします。まあでもさっきからナムさん、俺の口から俺の口からって言ってるけど、やっぱりナムさんぐらいしかこう世にこういうことを発信できる人がいないから、これはなかなか貴重だと思いますので、よろしくお願いいたします。本当はバーって言いたいよ、それはちょっと考えてお願いします。